大島大橋は、長崎県西海市にあり、西園木半島と、同市大島町の寺島を結ぶシャバリ橋である。1999年11月に共用開始し、長崎県道路公社が大島、大橋有料道路として管理していたが、2011年4月に、無料開放された。1991年に着工し、公共事業費、約190億円と、 有料道路事業費、約100億円を合わせ、総事業費は、約290億円。1999年11月11日の午前11時11分11秒に、供用開始された。当初、有料道路事業費の100億円については、長崎県道路公社が2029年11月までの30年間に、渡り、通行料金を徴収して返済することを前提に、 国などから借り入れて資金を調達した。これにより供用は五年程度早まった。二千五年十月一日より通行料を七百円から三百円に下げ、これにより長崎県は建設出資金三十五億円のうち六十パーセントに当たる二十一億円の返済を免除。大島大橋と同様、離島にかかる長崎県内の有料道路橋梁であった平戸大橋と 行きつき大橋が2010年4月に無料開放されたことに伴い、再開市民からも大島大橋の無料化を求める機運が高まっていった。これを受け、長崎県と再開市は実務者レベルでの協議を開始し、2010年度末で約38億円あった未償還金については県の出資分にあたる14億円を長崎県が免除し、残りの24億円は市が 合併特例祭を活用する形で合意に至った。2011年4月1日、無料開放。記念式典にて、田中隆一再開市長ら関係者は、市民の悲願と表現し無料化の実現を喜んだ。ありがとうございます。